いやー、ついに引っかかっちゃいましたね。それにしても。いつか来るかなとは思ってたんですけどね。英語前には行こうと思ってたんですけど、いや、まさかね、言うて大丈夫っしょって思ってたけど、ダメでしたね。はい。もちろんね、昨日の時点で作りに行って、次のスウェーデンには間に合うんですけど、間に合うんですけどね。うん。まさか出国できないとは思わなかったけど、出国もダメだったね。来週の金曜日に出来上がるみたいなんで。うん。夜な夜なランクマン回してたわ。ランクマンやった後。スウェーデンは行きますよ。羽田まで行ってさ、タクシーで、とんぼ帰りでしたわ。パスポートはね、あれなのよ。なんか、原因というか、もともとなんでそういうことになってしまったのかっていうのは、実際のところわかんないんだけど、パスポートのさ、あるじゃん。顔写真が貼ってあるところ。で、あそこのさ、右下のところにパスポートの機械を読み取るためのなんかコードみたいなのがついてるんだけど、そこが剥げちゃってるんだよね。で、とはいえ、トータル入国出国合わせて10回ぐらいは、全然余裕で通れたから、もっとかな。もう大丈夫かなみたいな。でも念のためエボ前には作っとくかなぐらいに思ってたんで、今回ダメで。で、なんでそこが剥げちゃったかっていうと、一応、多分あの時だなっていうタイミングがあって、パスポートを、閉じてあるパスポートをね、開くときに、なんかベリベリって言ったのよ。なんかベリベリっていうか、なんかベリみたいな。閉じてるパスポートを開くときに、なんかベリって言ったの。それは覚えてる。で、多分その時に何かがくっついてたんだろうね。覚えてねえんだけど、これ本当に。なんか多分ベタベタするって、でもベタベタするっつってもって感じだけどね。ちょっと謎なんだよね。なんであんな声になったのか謎なんだけど、とにかくなんかベリって音がして。で、多分その時に気がつかなかったけど、その読み取り部分が剥げてて、酒酒でパスポートって剥がれるんだ。ありそうだけど。で、パスポートのさ、顔写真の部分をさ、開けたまんま酒飲むかな。どんな状況？砂糖入ってるとベリベリになる。最悪、一応昨日行って、7日には取れるけどね。前回がさ、1年経つか経たないかで作る。で、その前もね、結構短い期間で作ってたんで、もうさすがにやべえかなと思って。もう目つけられるなと思って。けど一応作れた。いや、目つけられるは絶対あるでしょ。だってさ、日本のパスポートなんて価値高いし、こいつ犯罪してんじゃねえかなって思われそうじゃん。こいつ売ってんじゃねえパスポートみたいな。そう、そんな作り直すことないじゃん。パスポートはさ、大事にしなさいみたいな。財布なくしてもパスポートはなくしちゃダメみたいなさ、しっぱく言われんじゃん、子供の頃。子供の頃っつうか、初めて行く頃にやっぱ親からすげえ言われたから。パスポートはなくしちゃダメだよって。初めて行ったのはね、何年前だ。あれな ?1996 年とかだろ違うか。1998年か、初めて行ったの。過去に海外で財布とパスポートなくしてます。なくしてる。スウェーデンだね、それは。あん時は、なんだよって思ったね。あれほんときつかったな。でもね、海外で本当になくしちゃまずいのは、もはや俺はパスポートじゃないと思う。携帯だと思うね。一昔前の話だと思う。パスポートが最上位にしてたの。今はね、携帯の方が大事だと思うよ。財布はなくしてよくて。パスポートなくしても帰ってくれる。パスポートってさ、1週間かかるじゃん。でさ、あれ海外だからなのかもしれないんだけど、多分ね、作ろうと思えば結構早く作れるんだよね、パスポートって。1週間かかるけど、実際本気出すと多分1日とかで作れて。あれでもスウェーデンだったから早かったのかな。とにかく日本大使館行ってさ。日本大使館だったからかな。すげえ早かった。ほんと速攻作るってくれてさ。でも最近さ、パスポート、2020年以降発行されたパスポートってさ、住所書く欄がないからさ、身分証明書として使えないくなってんだよね、今、パスポートって。で、俺免許持ってないからさ、もうマイナンバー取るしかねえわ。そうだよ。もう今パスポート、古いパスポートは大丈夫。2020年より前は大丈夫だけど、最近のパスポートは名前を書く欄がないから、住所名前はごめん、あるか。ごめんね。住所だ。住所を書く欄がないから、身分証明として、もう一個プラスで、例えば、公共料金とか、そういう格下げになった、パスポート。パスポートって前、免許証ぐらい強かったんだけど、身分証明書として。今、格下げで、保険証ぐらいの価値しかない。
免許はいらねえな東京に住んでたら。いや、ドライブとかしてみたいよ。多分俺すっごい好きだと思うもん。車運転してどっか行くとか。けど、東京だとさ、やっぱお金もったいないよね。おばちゃん車運転しても大丈夫だよ。いや、どうなんだろうね。怖いよね、ちょっと。俺って、得意か苦手かの二択なことが多いから、ちょっと怖いよね、車。苦手な方に入ってたら嫌だ。運転免許と英会話、能力としてはどっちが欲しい？余裕で英会話でしょ、そんなの。10ゼロで英会話でしょ。見た目はどういう車が好きなの？いやー、俺ね、子供の時に、なんかさ、あんじゃん、ミニカーとか。ああいうのにハマんなかったんだよね。だから車っていうものにそもそもハマってないね、子供の時から。それもあるかもしれないね。かっこいいなとかさ、思わないかな。思わないっていうか、そのかっこ悪いとも思わないけど、なんかその高級車とか見ても別に、うわー高級車だーみたいな。てかそれ言ったら全部に対してそうなんだけど。でもまあ車に対してもないね、それ。いや、バイクもね、興味ないね。今ニュースでため息がハラスメントになる脇腹っての出てきました。なんだ脇腹って。浮腹か。浮腹ため息ハラスメントになるんだ。すげえな。ハラスメントってさ、嫌がらせっていうことでいいのかな？要するに。なるほどね。いや、まあ確かにさ、横でさ、ため息すげえつくやついたらさ、まあ嫌っちゃ嫌だよね。確かにね。でもそれって下打ちもハラスメントだよね。くちゃらもハラスメントだよね。満員電車で臭いのもハラスメントだよ。満員電車でパンパンのリュック背負ってんのもハラスメントだよね。間違えるもハラスメントだよね。スクリューパイルドライバーもハラスメントだよね。対戦相手臭かったらどうする？どうするも何も別にいるだろうけどね。てか臭いけどね。まあでもね、なんか、前も話したけどさ、なんだっけ、コミケかな行った時にさ、いつだったかなあれだ、だから、ゲーミング、ハイスコアガールか。ハイスコアガールのなんかコラボのやつで、コミケ行ってさ、スト2対戦するみたいな。行ったら、久々に、なんか懐かしいな、この匂いっていうか。いや、そうそうそう。いや、だよね、みたいな。ちょっと懐かしかったね。そう、ちゃんとめちゃくちゃ臭かったね。めちゃくちゃ臭いなと思って。でもなんか夏いな、みたいな。こんな匂いだったよな、昔、みたいな。マルゲアとか。なんか、ちょっとある種の、なんていうか、あれはなんて言うんだろうな。共同作業というか、一人では成し得ないレベルだったからね。